久保さん怒ってんだろうな。あ、少し下がった。立花明、17歳、高校2年生。お疲れ様。お疲れ様ですね。近藤雅美、45歳、ファミリーレストラン店長、松市。二人はお友達。約束なんて言っちゃうとあれだけど、優斗と一緒に自分にもね、約束をし直したんだ。これだけは果たしたいと思ってる。他にやりたいことなんてありません。あっ。